どうも、大悟です。今回はですね、皆様一度はアーティストになりたいと思ったことありません？まあなんか、例えばね、歌を歌ってみたいとか、なんかダンスやってみたいとか、俳優さんとかね、女優さんとかになってみたいとか、映画を作ってみたいとか、まあそうですね、なんかいわゆるこう、アーティスティックな職業とか、クリエイティブな職業ですね。まあもちろん、新しいものを作ったりするものとかもクリエイティブさがね、重要だと思うんですけど、こういうクリエイティブな職業につけるかどうかって、実はですね、遺伝で決まるっていうですね、面白い研究がありまして、今日はそれをご紹介したいと思います。でこのチャンネルではこういうふうにですね、さまざまな、心理学とかですね、科学のですね、知識を皆さんにご紹介してますので、ぜひですね、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。というわけで、今回のですね、動画はですね、2017年、オックスフォード大学がですね、調べてくれた、ちょっとですね、クリエイティブなですね、仕事に関する結構面白い研究になります。具体的に言うとですね、1800人のですね、一卵性双生児、遺伝子が同じ双子ですね、と、1600人の二卵性双生児、遺伝子が違う双子ですね。はい。で、この双子を集めて、全員の職業を分析したんですね。でダンスとか映画とか音楽とか、あとは演劇とかアートだったりだとか、あとは劇を作ったりするね、なんか作劇とか、そういうですね、まあ、いわゆるこうクリエイティブな職業に、ついてる人とそうじゃない人とですね、比べるってですね、結構面白い、研究を行ったんですね。で、実際ですね、それぞれの関連性までですね、ちゃんと統計処理して結論を出してるっていう結構面白い研究なんですよ。で、結果どうなったかっていうと、で、これなんでこういう研究をしてるのかっていうと、一卵性双生児って遺伝子が同じ双子で同じような関係を育てられるじゃないですか。で、遺伝子も育てられ方もほぼ同じで、どういう人生を歩むのか。逆に二卵性双生児って、遺伝子が違うんですよ、双子なんだけど。だから同じ環境で同じ年齢で同じように育てられるんだけど遺伝子が違うというですね、研究を調べてあげると、要するにその遺伝子でどれぐらいですね、その人生のものがなんかこう例えば職業だったりだとか、どれぐらい成功するのかとか収入とかそういうのが決まるのかってことがですね、分かるよねっていうですね、まあ、非常にまあ、よくある実験の、方法ですね。まあ、ただ人数がすごいですけどね、さすがオックスフォードって感じですけど。で、結果どうなったかというと、もしクリエイティブな職業につけるかどうか、つくかどうかっていうのが遺伝子で決まってるんだったら、一卵性双生児の二人っていうのは、片方がクリエイティブな職業についてたら、もう片方もクリエイティブな職業についてる可能性が高くなりますよね。で、一方、このクリエイティブな仕事につけるかどうかっていうのが育て方による影響が強いんだったら、二卵性双生児で遺伝子が2つの遺伝子が違う、2人がですね、同じ環境で育てられたら遺伝子は違うけど育て方で、そのクリエイティブ職につけるかどうかが変わるんだったら、まあ遺伝子が違っても同じの職業についてるはずですよね。っていう風にですね、調べてみたんです。そしたらですね、なんとですね、すごいことが分かりまして、一卵性双生児のですね、職業にはですね、相関関係がかなりありまして、特に片方がクリエイティブ職に就いた場合っていうのは、もう片方もクリエイティブの職業に就く確率がですね、めちゃくちゃ高かったんですよ。具体的に言うとね、相関係数で 0.68 ぐらい出ちゃってるんですよ。で、逆に、二卵性双生児、遺伝子が違う場合っていうのは、職業がですね、同じになる確率っていうのがですね、わずか 0.4 だけだったんですね。まあ、だから若干相関はあるけど、あんまりないと 0.68 はやばいですよね。だからで、その後ですね、それ以外にですね、さまざまなですね、例えば収入だったりだとか、ね、そういうですね、因子っていうのをコントロールして、その人がですね、クリエイティブな職業につけるかどうかってことをですね、この研究はさらに深く調べてくれたんです。そしたらですね、切ない研究が出まして、なんでですね、皆さんがクリエイティブな仕事につくかどうかっていうのは遺伝子が 70% も関係してるそうです。まあ、だからといって別に皆さんがクリエイティブなですね、仕事につけないか、あるいはその遺伝子を持ってる人が全員クリエイティブな仕事につくわけではないけど、クリエイティブな職業は僕らがつくかどうかっていうのは 70% をですね、遺伝子に左右されちゃってるんですよ。だからね、そういう意味で言うとアーティストになりたいとかね、いつかはなんかアートでこういうことやりたいっていうふうに思う人も、ならない人いると思うんですけど、ならない人はもしかしたらそういう遺伝子的な問題でね、アーティストになるっていうことが運命づけられてない、っていうですね、可能性もあるよねって話なんですよね。これなかなかシュールな話ですよね。だからね、皆さん無理やりクリエイティブになろうとかっていうふうにですね、思わなくてもいいと思いますし、あるいはもっと言うとクリエイティブなことをしたいと思っていても自分にクリエイティビティがない、なかなか思いつかないってことを悩まなくてもいいと思います。逆に言うと、だって遺伝子で決まっちゃってるんだもん、もうどうしようもないですからね。はい、そこは受け入れていくしかないよねっていうですね、お話です。で、各有僕もですね、一部の人たちからやっぱりね、すごいクリエイティブなことしてますよねと。だってね、テレビにね、出てたね、普通の人間みたいなね、パフォーマンスみたいな、パフォーマンス人たちがビジネスやったりとか、動画をこうやって自分でやったりとか、いろんなことやってきてるからクリエイティブですよねみたいな風にですね、言われる方もいるんですけど、実は僕ね、クリエイティビティあんまないんですよ。ないからこそ実践的な情報を発信したりとかってことやって、僕がやってるんですね、クリエイティブじゃなくてただの工夫なんですよ。そうだから、どうすれば、いろんな人が、YouTube を見てくれるのか、そしてニコニコに入ってくれるのか、ゲーム実況やる人もいるし、なんかね、ヒカキンさんとかですね、はじめ社長さんみたいに楽しい動画を作る人もいるし、いろんな動画を作る人もいるけど、でも何かを教えるとか論文とか研究をですね、分かりやすく教えるってことをやる人はいないよな、じゃあそれをやってみようっていうふうに、要は工夫の後に生まれたクリエイティブなんですよ。で、この工夫から生まれるクリエイティブだったら皆さんもできます。普通にパッと思いついたりとか、でそれこそね、米津玄師君
とかですねみたいにですね素晴らしい曲をたくさん作る人もいますけど、こういうクリエイティブってのはなかなかむずいんですけど、まあ一応研究あるんですよ。そういうことがしやすくなるって研究もあるんですけど、まあその本当のですね生まれ持った才能、クリエイティブな才能っていうのを努力で埋められるかどうかっていうと、これは何とも言えないところだと思うんですけど、でも僕は何が言いたいかっていうと、僕もそんなにクリエイティブなタイプではなかったんだけど、でもですねクリエイティブなことができるようになったし、結局ねクリエイティブって何かを作る、何かを思いつくってことですから、その力が鍛えられればいいわけですよ。でここで両方があります。クリエイティブな職業に就くかどうかは 70% が遺伝に関わるんですけど、クリエイティブなことができるかどうか、新しいことを思いついたりとか何かを考えたりとか、それを形にするっていうですね能力に関しては実はこれ鍛えられるし、もっと言うと具体的に技術がちゃんと見つかってるんですよ。どういうことをすれば新しいことを思いつきやすくなるのか、どういうことをすればいいアイデアを磨き上げて作ることができるのかってことはですね、実はですね、研究に判明してまして、今日はですね、そのやり方もですね、紹介しようかなと思って、おります。はい、紹介しようとか、まあ、皆さんにですね勉強してもらえたらなというふうに思っております。で今日はですね一応おすすめの本2冊ご紹介しておきます。今日のおすすめの本はですね、そんないいアイデアとかクリエイティブな内容を作るためにですね、使える本ですね。1冊目がですね工具って本です。考える道具の具、工具ですね。考えるための道具を持っていますかという本なんですけど、工具って本ですね。マインドマップとか、何でもなんですけど、アイデアを出すためにですね自分なりの方法とかツールとかですね、いつもよくこれでアイデアを出すみたいなものっていうのは何個か持っといた方がいいアイデアって出るんですよ。でこういういいアイデアを出したりとか物事を論理的に考えたりとかするときに使うツール、考えるツール、これをですね、まあ、いわゆる工具ですね、これをですね、こう包括的に、教えてくれるってですね非常にいい本になります。読みやすくてあっという間に読めちゃうん で、まあ、読んで、ね、満足するんじゃなくて、実際それ で、手を動かしてアイデアを作ってみてください。というわけ で、1冊目のおすすめの本は工具です。2冊目はですねアイデアのヒントって本です。前ねアイデアの力とかですねアイデアの作り方とかいろいろ紹介したんですけど、このアイデアのヒントはヤングさんのですね、アイデア本ですね。アイデアの作り方かな、その本をですね、もっと具体的に解説したですね、本になります。アイデアのヒントって本ですね。これも読みやすいし、使いやすいと思うので、ぜひですね、こちらも使ってみてください。二つの本はですね、番組タイトル下の、YouTube 番組タイトル下の説明欄のところにリンク入れておきますので、そちらからぜひチェックしてみてください。で、今日もですね、続きの動画なんですけど、続きの動画はですね、まあ、さっき言った通りですね、アイデアって、自分で作り出したりとか磨いたりとか、そういうことができますって話をしましたよ。でですね、いいアイデアをですね作るにはどうすればいいかってことは結構ですね、といろんな研究でですね明らかになってるんで、ぜひ皆さんにもですね、これは勉強してもらいたいなということで、今日はですね、今日の続きの動画は思いつく力という動画ですね。もともとですねやっぱり僕らって皆さんが別にアーティストになろうとかクリエイティブなことをやろうとか思ってないかもしれないんですけど、でもやっぱり思いつく力がない人って生きていけないんですよ。実際にですねアイデアマンとか新しいことを考えるのがですねうまい人、ひらめきがですね鋭い人ってモテるんですよ。なんでかというと、ひらめきが鋭い人とかいいアイデアをですね思いつける人っていうのは、人生における未知の問題とかにもですねちゃんと向き合って自分の頭で考えて解決策を見出して前に進んでいけるんですよ。だから生存能力が高いというふうにですね、いわゆるこう遺伝的に判断されて、それでですね、女子にモテるみたいな研究とかもあったりするぐらい思いつく力ってすごく大事なんですよ。特に今の時代みたいにどんどんですね新しい、考え方が出てきて変化していく時代に関しては、先のことなんかもうね5年10年先のことなんかもう全く誰も予想できないようなですね未来が来ちゃうんですよ。でこういう未来が分からない時代に戦い抜くためには自分の頭で考えて行動するってことをしなくちゃいけないから、この思いつく能力っていうのはですねめちゃくちゃ大事なんですね。というわけでですね、今日の続きはそんなですねこれから皆さんが抱えるであろうですねほぼ全ての人生の問題にですね答えを出してくれる最強の問題解決ツールとしての思いつく力というのをですね鍛えるための約13の習慣について解説した動画をですね用意してありますので、ぜひですねチェックしてみてください。というわけで続きの動画、番組タイトル下の説明欄またはですねコメント欄の方から思いつく力ぜひご覧ください。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。